UGC EPG パートシャラへようこそ。デリ大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー7、明治大正の文学。芥川龍之介の作品に描かれているエゴイズムと暗さ。まずキーワードを見ましょう。初恋、肉親間の愛情、痛感、ラショモン、花、説話集、今昔物語、惣菜、芸人、心理、変化、ローバー、理屈、エゴイズム、心境、憎悪、醜さや悲しさ、雲の糸、一本のネギ、因果の大車、神田田、罪人、地の池、分断、詩小説、芸作者民、地獄編、北京人の詩、芸術至上主義的、蜃気楼、カッパ、歯車、あるアホの一生、西方の人。はじめに、このペーパーの目的は、芥川龍之介の作品に描かれているエゴイズムと暗さについて勉強するということです。そのために人間の持つエゴイズムの醜さや悲しさを暴く作品を分析してみました。芥川龍之介は1892年、新原敏蔵夫婦の長男として東京で生まれましたが、生後間もなく母が発狂したため、母方の叔父芥川道正の養子となり、独身の叔母父貴の世話で成長しました。実母の発狂や養父母叔母への気遣いは芥川龍之介の一生に大きな影響を与えることになりました。20代初め、彼は初恋の女性と結婚しようとしましたが、家族特に叔母の反対にあって諦めざるを得なかったのです。肉親間の愛情にもエゴイズムのあることを痛感した彼がその頃書いたのがラショモンと花でありました。ラショモンは日本の古い時代の説話集、今昔物語の中にある話を素材にしていますが、芥川はそれとは異なった小説に仕立て上げたのであります。芸人の心理の変化や老婆の理屈に人間の持つエゴイズムがよく現れているのは、当時の芥川の心境の範囲であろうと思われます。芸人の悪に対する反感を次の文で見ましょう。その髪の毛が一本ずつ抜けるのに従って、芸人の心からは恐怖が少しずつ消えていった。そしてそれと同時にこの老婆に対する激しい憎悪が少しずつ動いてきた。いや、この老婆に対すると言っては語弊があるかもしれない。むしろあらゆる悪に対する反感が1分ごとに強さを増してきたのであります。老婆の理屈に芸人の心理の変化を次の文で見ましょう。しかし
これを聞いているうちに芸人の心にはある勇気が生まれてきた。それはさっき門の下でこの男にはかけていた勇気である。そしてまたさっきこの門の上へ上がってこの老婆を捕まえて時の勇気とは全然反対な方向に動こうとする勇気である。人間の持つエゴイズムの醜さや悲しさを暴く作品に童話雲の糸にも見ることができると思います。これとよく似た話がロシアの作家ドストエフスキーのカルマゾーフの兄弟の中に出てきます。第7編に出てくる一本のネギの話であります。しかし芥川龍之介はこれによったのではなく、ポール・カレスのカルマの日本語訳因果の大車を商材にしたと思われます。芥川龍之介は彼の作品で人間の弱さ、醜さを追記したように見えますが、捏造すればそうでないことが明らかに見えてくるであろうと思われます。自分のことばかりを考えて狭い心を超えて広く人々を愛しく愛していく博愛の精神を求めていく姿勢が見られ、また人々の中にそのような美しい心があることを願っています。こんな心があるように芥川龍之介は次の文章にも示しています。神田田は早速その雲の糸を両手でしっかりとつかみながら一生懸命に上へ上へと手繰り登り始めました。もとより大泥棒のことでございますから、こういうことには昔から慣れきっているのでございます。ところがふと気がつきますと、雲の糸の下の方には数限りのない罪人たちが自分の登った後をつけて、まるでアリの行列のようにやはり上へ上へ一心によじ登ってくるではありませんか。神田田はこれを見ると驚いたのと恐ろしいのとで、しばらくはただバカのように大きな口を開いたまま目ばかり動かしておりました。自分一人でさえ切れそうなこの細かい細い雲の糸がどうしてあれだけの人数の重みに耐えることができましょう。もし万一途中で切れたといたしましたら、せっかくここまでの登ってきたこの肝心な自分までも元の地獄へ逆落としに落ちてしまわなければなりません。そんなことがあったら大変でございますが、そういううちにも罪人たちは何百となく何千となく真っ暗な地の池の底からうようよと這い上がって細く光っている雲の糸を一列になりながらせっせと登ってまいります。今のうちにどうかしなければ糸は真ん中から2つに切れて落ちてしまうのに違いありません。そこで神田田は大きな声を出して、こら罪人ども、この雲の糸は俺のものだぞ。お前たちは一体誰に聞いて登ってきた。降りろ降りろとわめきました。その途端でございます。今まで何ともなかった雲の糸が急に神田田のぶら下がっているところからぷっつり
と音を立てて切れました。ですからカンダタもたまりません。あっという間もなく風を切って駒のようにくるくる回りながらみるみるうちに網の底へ真っ逆さまに落ちてしまいました。芥川龍之介の作品には人間の暗さ醜さを超え明るい希望に生きる主題のものが多いが、彼の作品の主流はむしろ暗さが支配であります。鋭い知性で現実を分析し作品に再構成する方法は当時の日本の文壇を支配していた詩小説とは全く異なっており、そこから芸作三味、地獄編、法華人の詩などの芸術史上主義的な名作を創作したさまざまな形式、主題を駆使し多くの問題作を発表した彼は大正時代1912年から1926年を代表する作家となりました。しかし大正末期頃から心身の健康を害し激動する社会情勢やプロレタリア文学運動の台頭に直面し、ぼんやりした不安、芥川自身の言葉に包まれて1927年に自殺しました。死の前後に病的な神経の世界を描いた蜃気楼や日本社会の現実を風刺したカッパ、イコの歯車、自らの一生を自重的に要約したあるアホの一生、自分のキリスト教を論じた西洋の人などが発表されました。芥川の詩は単なる一人の文学者の挫折というにとどまらず、大正時代の知識人の運命を発表し、同時に大正文学の終焉を意味し、新しい時代の開幕を告げるものでありました。すぐ結論に入りますが、芥川龍之介の作品には人間の弱さ、醜さを超え明るい希望に生きる主題のものが多いのですが、彼の作品の主流はむしろ暗さが支配的であります。鋭い知性で現実を分析し作品に再構成する方法は当時の日本文壇を支配していた詩小説とは全く異なっており、そこから芸作三味、地獄編、法華人の詩などの芸術史上主義的な名作を創作したさまざまな形式主題を駆使して多くの問題作を発表した彼は次々と新しい文学を作りました。以上です。どうもありがとうございました。